寿司？いやもうスーパーにしかないいらんでしょ、もう帰るぞ。おー危ねえ、真後ろにいる白いの。え？真後ろに車があるんだ。それ駐車場あるの。気をつけようか。ルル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 、ごめんね、カップルさん。あの人にしてたけど、あそこの椅子に人が座ってたことにびっくりした。うん、俺もね、椅子に全然気にしかない。ここあれなんだね、そのファミマの上にホテルがあるんだね。あ、面白いね。うん、そうか、だから隣あれイートインスペースかなって言ったけど、あれホテルのさ、飲食スペースだね。あれこれ、あ、これか。あれ、違う、これがいいだ。あ、どうだっけ。あ、だった。ちょっとあれはこれ飲んどかないと、多分落ちた時に怖いね。なんか思った以上に寒かった。でもまだ長袖って寒さでもないんだよな。あ、うま。動くとやっぱ暑いんで。うん、でも22度だって羨ましいな。もう夜々扇風機だけで済むじゃん。あー、うま。ちょっとラテ飲んどかないと怖いんだよ。香草ラテ飲んだら美味しいよ。ありがとう。あとでもそれストレートって若干砂糖入ったやつでしょ。うん、微糖だよ。なんかちょうどいいんで、微糖ぐらいが。急にあの車スピード出しようって初めから出すって。おかしいね。ねえ、初めから出すよって。まあいいや、これ行こう。ここはさすがに見えねえかな、富士山。見えるか。でもよかったっしょ。うん、すごいよかった。今日俺が見たい。あれで見たい。アマプラ。ああ、アマプラ見れちゃう。これで刺すなんか見る。音出る。そこに刺すあれしてね。うん。クソ、ちっちゃいやつ行政できちゃったからさ。ああ。入るかな。ボイスの弱みじゃねえよ。プロマックスの弱み、それで。ビッグウェーブおじさん久々に出てたの見たけど。何ビッグウェーブおじさんって。え、あのスマホのじゃない iPhone をさ、はじめ 3D だったっけな、もう一番初期のね。これいっちゃおう、これいっちゃおう。それで要はどこの店舗だったかは覚えてないんだけど、まあ、一番盛んだって言われてるその iPhone ショップの前に、モヒカン頭のおじさんがいるんだけど、うん、でこれはもうビッグウェーブに乗るしかないっていうのでビッグウェーブおじさん、うん、まだ iPhone が流行る前に見えないからさ、ビッグウェーブに乗ってもう変えるしかないよねっていう、そういうニュアンスに言ったんだけど、そのビッグウェーブっていうのが結構印象的だったみたいで、ビッグウェーブおじさんって言われてっていうのが iPhone16 最近出たじゃん。で、そのまた同じ店舗にいたから、また取材受けたっていう話で、全然変わってないっていうか、むしろなんかすげえにこやかでいいなって話。富士山ね、この辺の街灯がなければ見えると。ああ、そういう感じか。だからさっきとか真っ暗だから。なるほどね。その夜の月明かりだけで見えるみたいな、うん、本当に綺麗な風流な自然の富士山が見れる。余計な光があるとやっぱ暗いからね、難しいかも。光に曲げちゃうね。多分見えてはいるとは思うんだけど、なんかこの辺走ってると帰ってきたって気になっちゃう。よいしょ、これでこうやって開けなってもう夜で静かに走るからありなんだよな。わちゃわちゃしてますね。東横インだったんだこれ。見ました。お前言ったやんけ。あ、もう、いや別に謝ることでもなくね。これ多分本当に砂糖入ってないな。多分ミルクだけだよこれ。この牛乳も牛乳で、ありがとう。あんまり
その甘くない牛乳みたいな。わあ、久々に飲んだ。甘ストレートじゃねえべ。うめえと。あ、ごめん、ちょっと強く攻めすぎちゃった。あ、いやいや、違う違う違う。いや、なんで書いてあんのかなってパッケージ見ただけ。いや、もう一回封開けてくれてるから大丈夫だよ。もう一回それストレートって絶対ストレートじゃないもん、それ。最近あの、私がよくさ、家の近くの自販機で買ってるあの微糖、あれ飲んでるせいか、甘く感じるこっちがすげえ、あっちは本当に本当に少ないから飲みやすい。あの暑い日に飲んでもなんか喉がベタベタしない。ケルシー、これ毎回ただちだからそうだし、まあ、ただじゃないな、そうだな、多分そうだしだと思う。なんかもう覚えてしまったのかな。